どうも、山田です。本日ですね、なんと東京がですね、初雪が降ってるんですよね。ちょ、びっくりしましたね。もう窓開けたらですね、あれと思って。でね、なんか予報だと今日、まあ普通に積もりますよということらしいんですよね。いやー、で、まあ雪ね、まあその住んでるお住まいのね、地域によってね、雪へのいろんな思いあると思うんですけども、なんか子供の頃ってさ、雪は楽しいって感じになるじゃないですか。これがだんだん大人にね、こう成長していくにつれて、なんか別に、まあ雪ね、みたいな、なんか交通の便悪くなって嫌だなーってなるようになったんですけども、ポンタをね、まあ、犬を飼うようになって、あ、ちょっと雪見せてあげたいなみたいな、またさらに雪をちょっと楽しみになれな感じになってきて、一巡したんですよね。雪あんまり好きじゃないなーってところから、一周回って雪が楽しみになった大人たち。よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということで今日はですね、本日ですよね、朝発表されました高まるエネルギーも明日開催のイベントですよね。はい、こちらについてですよね、ちょっとね、まあ、詳細ちょっとざっと見ていきつつ、じゃあ何やりゃいいんだっていうところですよね。まあ、結構今回のイベントね、やるべきこと、これ狙い目だなっていうのが分かりやすいので、そこについてお話ししていこうかなと思います。さらにですね、明日からですね、開催なヒードランとメガプテラ。はい、これ、2匹ともですね、まあ、対策、軽くね、この動画の中でもお話ししていっちゃおうかなというふうに思います。高まるエネルギーイベントでやるべきことまとめ、やっていきましょう。はい、まずですね、じゃあイベント詳細見ていきましょう。はい、イベントバナーですよね。メガプテラに対してね、スパークさんが行くっていうね、どうしたという。お前、肉弾戦でメガプテラと戦う気なんかというね。なんかもう、ちょっとすごい、なんか、やっぱりスパークさんが画像出てくると毎回ちょっとネタっぽく突っ込んじゃうね。ネタキャラだからね。ということで、まあ、わかりやすくメガプテラが今回出るぜっていうのがすごいね、わかりやすくなってますね。開催期間1月の7日から1月の13日ということで、来週の木曜日までですよね。割と、しっかりと、長い期間やってくれるイベントでございます。一つずつ今回のボーナス見ていきましょう。まず一つ目、色違いのマグマックが今回実装されます。マグマックおよびマグカルゴですよね。でマグマックなんですけれども、こいつ色違いがですね、これね、これね、あんまりいないタイプの色なんですよね。灰色っぽくなるんですよ。おう、なんかね、結構珍しいですよね。色違いっていうといろんなカラーのパターンありますけれども、あんまり類を見ないタイプのカラーかなと。まあ、黒とかはいるんですけどね、そこまで行ききらない感じのね、色になりますね。そして今回ですよね、ボーナスとして相棒関連のボーナスが発生するよと書かれておりまして、相棒からハートをもらえる、距離ですよね、歩行距離が2分の1になります。相棒ですよね、まあ仲良し度を上げるためにハートを稼いでいくじゃないですか。まあいろんな方法あるんですけども、そのうちの歩いた時にもらえるやつですよね。これがまあより効率的に稼げるよといった期間となります。あと今回もまあタイムチャレンジがね、もちろんあるんですけれども、今回のタイムチャレンジはポケモンの捕獲や卵の孵化、この辺がですね、テーマとなっているとのことでございます。なので、まあ、結構歩いた方がいいということになってますね。で報酬でクチートとダンバルが入手できるよというふうに言われているんですけども、この2匹のポケモンですよね、今回ちょっとピックアップされている感じではあります。なんですけども、ピックアップのされ方、これはちょっとな、ちょっとしんどいな、コスト高いなと思うユーザーさんも多いのかななんてね、内容となっておりました。それ後で見ていきましょう。はい、まず今回野生のポケモンなんですけども、岩とか鋼タイプ、この辺が、出やすくなっています。で野生で出やすいポケモン、これ6種なんですけども、結構ねこれ美味しいなと思いました。まずここでですね、今回やるべきことっていうのをちょっとお話ししていこうと思うんですけども、腕力および石つぶて、この辺を、いっぱい捕獲および雨集めをしといた方がいいのではないかなと思っております。なぜかというと、腕力と石つぶて、これ両方ともですよね、最終進化がですね、原作だと通信交換になるんですけども、ポケモン GO だとね、通信交換でね、まあ進化になるポケモンっていうのがですね、トレードをしておくことによって、進化時の飴のコストっていうのが一気になくなるんですね。ゴーリキーとゴローン、これをですね、まあその一個前の状態のワンリキーとか石つぶての時でもいいんですけども、一回トレードしておくことで、最終進化で必要な飴100っていうのがこれゼロになってくれるんですよね。なのでこの2匹のポケモンっていうのは、まあもちろんトレードすることによってね、ワンリキーの最終進化、カイリキーとか未だに強いので、まあそのアタッカーとしてね、個体値厳選みたいな感じでやるのはありなんですけども、個体値が微妙だったとして
して、まあ、雨ゼロだったら進化させて経験値を得て、それを博士に送るということで、まあ、進化マラソンってやつですよね。あれの素材としてものすごくこう適性のある、ポケモンと現在なっております。なのでワンリキーとイシツブテというのはですね、まあ、あの経験値稼ぎですよね。まあ、あの今ポケモン GO TL っていうのはあの50まで引き上がっています。で50までね、まあ上げられるためには経験値ももちろん必要なので、経験値を稼ぎたいというユーザーさんもいらっしゃると思います。そういった方からするとこのワンリキーイシツブテ、この2匹のポケモンっていうのは、しっかりとですね今回捕獲しておいて、経験値のためにねこう使用していくというように、まあ、してもいいのかなというふうに思いました。あとはもちろんマグマッグですよね。今回色違いが実装されているというところで、こいつもいたら確実に毎回タップしておきましょう。あとは意外とですねこのドジョッチですよね。まあナマズンがねあの PVP のスーパーリーグで強かったりだとか、まあノズパスの最終進化のダイノーズ、これもまあね割かしね活躍してたりとかするじゃないですか。という感じなんで、あの活躍の場面がね、それぞれ結構あったりだとか、そういったところのポケモンが今回多いのかなと思いました。あとはテッシードか、あんまり野生でテッシードって見ないんですよね。まあイベントで出現率がね上がってるって時に出てくるってタイプのポケモンなので、今回まあねナイアンさんも出現率低いというふうに言ってますので、テッシードしっかりとね見つけたら捕獲しておきましょう。あと今回ですよね、レイドバトル発表されています。メガと星5ですよね。伝説レイドはまあ、ご存知の通りメガプテラとヒードラン、星3レイドがリングマドンファンチャーレムアブソルというふうになっております。星1レイドがアローライシスブテイワークダンバルドーミラーということで、これねあーなんでレイドバトルかなーっていうところでちょっと残念なんですよね。ダンバル、まあのダンバル最終進化のメタグロス優秀なのでダンバルの入手機会があるっていうこと自体嬉しいんですけども、レイドはどうかなー。今までねあのコミュニティデイとかね、で入手機会があったりだとか、あとはまあ卵から生まれる時期もあったりだとかっていうところで、あのレイドってほら要はパス使うわけじゃないですかっていうところでね、ちょっとそのパス1枚に対してダンバル1匹っていうのはコストが高いというふうに感じるユーザーさんも多いのではないでしょうか。せめてタスクとか野生とか、そっちだよね出てほしいのはね。だからここダンバルいること自体は嬉しいけど残念ですかねちょっとね。で今回タスクで出るよと言われているポケモンがですねこの3種ですよね。まあもちろんこの3種以外もね、タスクで出てくる可能性まあまだありえますので、まあ、例えばさっきのダンバルとかもねタスクで当日蓋開けてみたら明日からねいるかもしれないんで、まあそこにちょっとねもう希望を持って、一応待とうと思っております。とりあえずマグマックここでも狙えるので、タスクのね、マグマックのやつこれ分かったらですね皆様しっかり捕獲、しっかり取っていきましょう。あのお正月イベントあったじゃないですか。あれとかって例えば 100% 個体値引いたとしても衣装をつけてるやつって進化ができないので、個体値はいいんだけどもバトルで使わないみたいなこともありえたんですけれども、まあ、今回そういうコスチュームもないですし、あの最終進化あの強いポケモンっていうのもちょいちょい混ざっているので、まあ、やりがいはあるのかなというふうに思いました。ではこっからはですねちょっとメガプテラとヒードランそれぞれのですね、まあちょっとあの対策ポケモンですよね、この辺見ていこうと思います。まずメガプテラから見ていきましょう。まずメガプテラの性能なんですけれども、タイプは岩と飛行ですよね。で攻撃の種族値が非常に高いです。なので耐久が低いポケモンをこっち出してしまうと割とサクサクね HP 削られてしまう可能性がございますね。で覚える技が鋼の翼噛みつく岩落としが技1、技2が原始の力アイアンヘッド破壊光線岩なだれ大地の力ということで、まあ、岩タイプの、ね、技はあるんですけども、あの岩飛行がないんですよね。でそれの代わりに鋼とか悪とかあとは地面とかこういった技を覚えてきてるんですよね。でこれねちょっとやらしいです。覚えてる技構成若干 やらしいなというようなね印象を持ちます。まあ、とりあえず対策ポケモン見ていきましょう。プテラ弱点になるのは水電気氷岩鋼タイプですよね。なのでこの辺の、対策ポケモンが並んできます。現状一番ですね火力ですよね。コンボ DPSとしてはね優秀だと、言われているのはメタグロスですね。これバレットパンチコメットパンチの組み合わせ、だとこれコンボ DPS24 ということで、まあ、の攻撃の種族値の高いラムパルドにね、結構その差をつけてね、1位というふうになっております。なんですけどこれメタグロスさんね、あのタイプ相性的な問題でこいつは鋼エスパーのね、ポケモンなんですけど、まあ書いてありますね、噛みつくあと大地の力ですよね。悪技と、あとはその地面技っていうのをですねこれ浴びたくないんです。
ですよね。なので、これらの技だった場合はちょっとスワイプしてあげた方がいいわけですよね。技1だったら3分の1、技2だったら、5分の1の確率で弱点が入るというふうになります。確率としてはまあそのそこまで高くはないので気にせずね、ゴリ押しでメタグロス編成ドーンってしちゃってもまあもちろん問題ないと思うんですけれども、噛みつく大地の力みたいな組み合わせが来た時にバンバンやられてしまうということは覚えておいてください。なのでまあ混合パーティーみたいな他の奴らを混ぜてあげるのも、全然ありだと思います。あとはまあコンボ DPS がいい奴らで言うとラムパルド、ボルトロスの霊獣フォルムやゼクロム、この辺もですね、まあ、技としてはね普通に強いですよね。で安定するなというようなところに海洋画がいますね。海洋画もコンボ DPS、まあ、高いです。滝登り、ハイドロポンプ、この組み合わせだと非常に優秀なんですけれども、まあ、弱点ですよね。あ、ここありますね。はい、海洋画はですねメガプテラカーの技っていうのが弱点として刺さっていないんですよね。なので、そういった意味でも海洋画っていうのはその安定してあんまり全滅とかをねするリスクをこう高めずに、戦えることができると、いったそういったポケモンとなっております。まあ、なのでおすすめとしてはメタグロスとか海洋画、この辺が上がってくるんじゃないかなというふうに思います。あとはまあ DR が、ガラルヒヒダルマ、エレキブルにテラキオンにライコーと、まあ、各タイプのですね火力の高い奴らがやはり並んできますね。でメガプテラ自体のエナジー貯めるべきかどうなのかみたいなところがあると思うんですけども、メガプテラまあまあ、シンプルにねメガ進化って全員強いのでそういった意味ではねエナジー全然貯めた方がいいんじゃないかなと思います。また岩飛行タイプ、まあ、両方ともね結構その使う瞬間あると思うんですよ。岩タイプの高火力アタッカーとかね皆さんもね結構使っている瞬間レイドで使う時もありますし飛行もそうだと思います。なのでメガプテラは結構今後も使えるような、メガ進化になるのかなというふうに思います。例えばメガミミロップみたいにあんまりこいつ出番ないんだよねみたいなメガっていうのもやっぱりいるんですよ。メガ進化全部弱くはないですよ。全部強いんですけど、パーティー全体のステータスを上げるとか、そういった効果とを考えるとこいつあんまり使わないよなみたいなやつも出てきちゃったりするので、とはいえメガプテラはね普通に優秀な部類に入るのかなというふうに思います。続いてヒードラン対策見ていきましょう。まあ、ヒードランはね、今まで何回もこれ開催されている伝説レイドなんで、もう分かってるよって感じの方もいらっしゃると思います。ヒードランね、もう地面技を当てればいいんですよ。もう地面が20弱点と、なっているポケモンです。あとは水格闘なんですけども、もうこうなったらね、基本的にはもう20弱点つくのがもう大正義って感じなんで、マットショット自身、この組み合わせの霊獣フォルムのランドロスが、まあ、現状一番強いですよと。で、3もね、3も下がってグラードン。はい、グラードも優秀なんですけどね。まあ、どれだけ火力が高いのかってとこですよね、ランドロスがね。あとグラードンとかガブリアス、ランドロスの霊獣フォルムで、これ第一の力のバージョンですよね。あとドサイドン、ドリューズ、ワルビアル。マジで地面技のやつしか入ってきておりません。ということで、まあ、とにかくですね、ここに入ってきている地面タイプの、技持ち、この辺を入れてあげましょう。ただ、じゃあヒードランを今厳選するべきがどうかっていうところで言うと、まあ、そうですね、まあ、難しいかなと思います。まあ、XL ですよね。雨欲しいっていう人はいらっしゃると思うので、そこをこう、まあ、集めるって人はいると思うんですけども、まあ、ヒードランのですね、個体値厳選とか、色違い厳選、まあ、色違い厳選の方がまだいるから、個体値厳選よりも、とか思います。ヒードランさんですよね。まあ、とはいえもこいつも硬いね、ポケモンなんで、活躍の場面とかないわけではないかな、ぐらいのところですね。ただまあ、人気があるない伝説いろいろいますけども、ヒードランは比較的、人気がない側の伝説枠になるのかなというふうに思います。はい、ということでまあお正月イベントの後の高まるエネルギー、まあやっと詳細発表来てよかったですね。でナイアンティックさんが始動しましたね。多分年末年始お休みしてね、元気いっぱいナイアンさんなんだと思います。いやなんだかんだ面白かったな、お正月イベントな。やることっていうのもね、まあそのいっぱい幅広いポケモンがいっぱい出てきてくれてたんで、色違いこいつも欲しい、あいつも欲しいみたいな感じで追いかけててね、まあなかなか思い通りにいかなかったんですけどね。まあ今回でもマグマック色違い狙いとしてはもうマグマック1点って感じなんで、まあちょっと絞ってねしっかりやっていきたいですね。まあ色違いっていうか数かシンプル
プルにマグマックの数がどれくらい出るのかっていうところは気になるよね。卵も気になるけどね。2キロ、5キロ、7キロ、10キロ。まあ、この辺の卵の中身がもしかしたらイベント始まってね、若干切り替わる可能性ありますんでね。例えば2キロ卵とかで、ね、マグマックがいっぱい出てくるよとかなったらね、まあ、煮玉なんてね、まあ、すぐ割れますからガンガン歩くっていうね、こともね、まあ、その戦略として全然ありになってくるんで。まあ、明日また蓋開けてみてね、ちょっと個人的にはどういう風に、まあ、週末とかもね、動こうかなというのをちょっと考えていこうかなというふうに思います。はい、ということで今回はこの辺で終わろうと思います。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。私はまだ Twitter、Instagram やっております。よかったらフォローお願いします。山田ゲームチャンネル、サブチャンネル、ポンタのチャンネルございます。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いします。それじゃまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。